どうもこんにちは、妖怪ウォッチ4やっていきたいなと思います。さて今回なんですけども、ストーリーではなくて番外編としてですね、この妖怪ウォッチ4のパッケージ版を買うと、中におもちゃの妖怪アークと、あとアイテムゲットカードっていうのが1枚入ってるんですね。これを読み込むと、まあゲームの中で使えるアイテムがゲットできるっていうのがあるんですけど、そのパッケージ版をセブンイレブンとか、あとなんだ、レベル5のオンラインストアとか、どこで買うかによって3種類のパターンがあるんですよ、アイテムゲットカード。これ僕全部持っているんで、まあアイテムと交換していきたいのと、あとコロコロコミックですね。コロコロコミック今出ている7月号を買うと、まあゴルニャンがゲットできるシリアルコードが入ってるんですけど、それを受け取るのと、あと更新データを 1.0 から 1.1 にすると、コマハハちゃんの愛情仕送り便っていうのはね、ゲットできるんだけど、これでゲットできるのかな。あ、これだね。百鬼姫の手形を手に入れた。何使うんだろうねこれ。あ、これはもしかしたらダウンロード版の特典かもしんない。まあ、パッケージ版は妖怪アークのおもちゃのやつとアイテムゲットガードが、まあ、特典なんですけど、ダウンロード版は S ランクの百鬼姫なんですよ。うん、でこっからがコマハハちゃんねのやつだね。強そうなのが結構手に入んね。お、これは防具かな。なるほど、これはね序盤でかなり役に立つんじゃないかな。全然こんなにくれるんだ。これ多分妖怪ウォッチ4、もともと発売日が6月6日で、で、発売日が6月20日に伸びたんだけど、この間に多分 1.1 バージョンの更新データを作ってただろうなって思うんだよね。めっちゃもらえるね、しかし。よし、で、あとはですね、どうしようかな。じゃあ、一番簡単なやつやっていこうかな。パッケージ版の中に入っている妖怪アークをちょっと読み込んでみようか。これもなんか、アイテム、武器が手に入る。あ、違った。ごめん、嘘ついたわ。いや、これ金のこけしとかね、マジで熱いよね。これまだゲームの序盤だからね。まあちょっとこれ売っちゃうと結構ゲームは簡単になっちゃうんで、僕はちょっと売らないですけどね。ちょっと飾っておこうかな。あと虹のアークとか、これすごいね。多分これを使うと、その先にレアな妖怪がいて、で、倒したらゲットできるかな、的な感じになるかな。ああ、そう。これね。あ、やっぱゲットできんじゃん。トリプルニャンクローを手に入れた。なにこの猫しかゲットできない感じのアイテム。多分ジバニャン系しかゲットできない、あ、装備することはできないんだろうね、きっとね。さあ、あとはパッケージ版の中に入っているアイテムゲットカード。これ全部ちょっと使っていこうかな。はい、入力しました。これは、アイテムゲットカード G のやつだね。黄金銃だって。あ、これ、何？あ、これダウンロードしなきゃいけないの？どうやってダウンロードするんすかね？まあ、とりあえずちょっと番号だけ入力していこう。あ、さあ、今度はアイテムゲットカード S の方だね。あ、多分今番号入力したのは、こっから受け取ることができるんだね、きっと。あー、やっぱそうだ。白犬白銀剣を手に入れた。そうだね。ゲット黄金銃を手に入れた。アイテムゲットカード A の方も今入れたんで、これで受け取ることができるかな。これは、これもなんかジバニャンの装備品っぽいけどな。あれ？なんかジバニャンの2つなんか被ってるような気がするけど。で、最後が、あ、やっぱそうか。ゴルニャンとか妖怪そのものがゲットできるんじゃなくて、手形がゲットできるんだね。とりあえず。ああ、これあれだ。もうすぐその、百鬼姫とかゴルニャンがゲットできるんじゃなくて、手形を使って、そうするとなんかゴルニャンと百鬼姫と戦えるようになって、それで仲間にしていかなきゃいけないってやつだね、これは。よく見ると説明書に書いてあった。このゴルニャンの手形を持っていると、桜ニュータウンにゴルニャンが出現するようになって、で、ゴルニャンとまあ戦って、
コーンをゲットして、やっぱり婚活でゴルニャンをゲットするしかないっていう、これはちょっと時間かかるぞ、おい。さあ、じゃあいろいろゲットした装備品あるからちょっと見ていこうか。俺ね、ちなみに武器ね、この見習い刀しか持ってなくて、これで今すごい戦ってるからね。あとこれしか持ってない。防具に関してはこの一つだけ、この二つだけ使って今戦ってるんだけど、これちょっと待って、能力やばいな。力プラス37で、しかもクリティカル出やすくなる。ちょっとこれを、さすがにこれを今装備してしまうとゲームが簡単になってしまうから、まあ持ってるだけ、やっぱこれちょっと飾っておこうかな。まあちょっときつくなったらね、この見習い刀と素朴な魔除けできつくなったら、まあちょっと装備していこうかなと思うけど。じゃあ次、トリプルニャンクロー。これはパッケージ版の妖怪アークを、読み込んでゲットしたやつ。これもめっちゃ強いじゃん。っていうかさっきのやつよりも強いね。力36、 あれはなんだ、なんとかがプラス18、敵を倒すと HP が回復する。これやべえ、この性能やばすぎるな。赤猫グレンマル、これはアイテムゲットカード A の方だね。これもめっちゃ強いじゃん。基本的にみんな強いね。白犬白銀剣、これも強い。もうみんな強いわ、もう。うん。で、これが、これ足軽の甲冑ってやつ。守りがプラス68だけど、マイナス11されるの、あれ多分妖力かな。みんな装備できる感じ、これもしかして。マジで。ゲット黄金銃もみんな装備できんじゃん、結局。これウサピョン専用の武器だと思ってた。白犬白銀剣、マジで本当に。じゃあちょっと絶対装備できないんじゃないかなと思う、ちょっとミッチーに。ああ、やっぱできるわ。じゃあ専用装備品なわけじゃないんだ、これらね。誰でも装備できるってやつだ。妖怪アーク、特別な妖怪アークをもう一つ持っていたのを忘れてた。去年の12月の映画でもらえた猫股の妖怪アークがあるんですけど、これをちょっと読み込んでいこう。うん、いろいろゲットできたね。風魔のアーク、もののけ、レア度3、猫股のコン、白、いいね。まあこれで猫股ゲットすぐにはできないけどね。で、プラスですね、プラスですよ、これなんだな。これめっちゃ強そうじゃない。さっきゲットできたのこれか。おー、これめっちゃ強いじゃん。うん、なんかマイナス点もないしね。技の再使用までの時間が短くなる。これ動画見てる人たちは何の装備がおすすめとかありますか。これみんな強いと思うけどね。うん、今夏目の世界にいるんだけど、ゴルニャンもこの百鬼姫の手形も桜ニュータウン、つまりケイタくんの世界なんで、多分桜ニュータウン、シャドウサイドの世界ちょっといけないような気がするから、ちょっとまだゴルニャンとか、いやもうそもそも勝てないと思うけどね。僕の今のレベルだとレベル10にもいってないから、まあゲットできないか。あとできることとしては、妖怪ウォッチプニプニの方で白クマというプニをゲットすると、なんか番号をもらえて、それを妖怪ウォッチ4の方に入力すると、シュラコマの方の手形が手に入るという。シュラコマレジェンド妖怪だから、これはねちょっとぜひともゲットしていきたいけど、まあそれはちょっとまた今度やっていきたいなと思います。はい、ということで今回は短いですけどね、ここでおしまいにしたいなと思います。